はい、おはようございます。ショウクロです。今日はね、おもろい企画なんですけど、最近バス釣り具業界でまあ何が流行ってるかなと、ルアーでね流行ってるかっていうと、まあクラッシュは2019年とか2020年の最初までの状態で、でも今大体ブームが去りましたよね。で、まあ何が来てるかっていうと、僕的にはアイジアと思ってるんですよ。あの畑さんのやつら、あの渚とかもう釣り会に置いてないみたいな話聞いたんで、まあ今僕的には渚とか愛知系が来てるんじゃないかなと思ってるんですよ。まあ、昔はね、ホッコでは流行ってたらしいんですけど、まあ、今全国的に広まってきたと。まあ、ね、僕は思いました。まあ、確かにね、僕も愛知やったことあるんですよ。まあ、普通にワームの愛知やったりとか、あと渚。渚ね、もうマジで釣れます。あれはいい。あれはむちゃくちゃいいけども、僕は思ったんよ。愛知で釣れるんやったら、もう、正味木の枝に貼り付けてやっても釣れるんじゃないかと。でも、引くだけやからね、まっすぐ。巻くだけでやから、もう魚もクソもあれへんやん。ということで今日の企画はね、愛知系で釣れるならもはや木の枝で十分説っていうのをねやっていこうと思います。ということで早速ね、今回の実験ルアーをお見せしたいんですけど、おい絡まんの早すぎやろ。ででーん、マジでなんかな、腐ったような木をへし折ってあの作ったやつなんですけどね、まああの作る過程を公開する予定やったんですけど、まあ、ちょっとあの制作に時間がかかりすぎたということで、このルアーでね、あの勝手に引いてなんかコバスとかバッコン釣れるんじゃないかっていう企画です。まあね、実験な、こういう実験は大好きだね。もう今日は何としても目標は1本、どんなサイズでもいいから釣って楽しんでいこうと思います。ということでレッツゴー。ということでこれでいきたいと思います。これね、なんかあの電車結びみたいなのしてて、巻きつけて、糸巻きつけて作ったんですけど、まあ、16ポンドの糸で適当にグワーって巻きつけて、ほんでリールの糸自体は12ポンド、これもうベイトフィネスで攻めようと思います。ということで1投目はどこに投げようかなっていうところなんですが、まあ、バスは全くいないと。とりあえず動き確かめるか、行ってみましょう。ほっ、飛距離は出る、飛距離は。うわぁ、やっぱ愛知やな。あのね、これ奇跡のルアーなんですけど、これ投げるじゃないですか、横に泳いでいきますね。だからもしこっちから泳いで、あの泳いでくるバスがおったら対岸に投げて対岸沿いを引けるっていう、奇跡のルアーできたわ。さあこれ釣ろうぜ。いやもう正直釣れる思ってるから、とにかくね、さっきはね横やったんですけど、横にまっすぐ引けてるんで全然問題ないし、コバス来てる、コバスむちゃくちゃチェイスある。ちょっと待って、マジで、すげえ、あこれいけるわ、ありがとう。これもう今日1本釣った俺の勝ちな。これもリールはね、僕のものじゃなくて、あのおじいちゃんからパクっただけなんで、これな、もうこれデカバス俺が釣るまでパクるでできたんで もらいます。やば、危な、引っかかったらシャレならず、制作時間30分やから。やばい、チェイス半端じゃないけど、これはいけんじゃね。愛知なんよ。お、来てる来てる来てる、惜しい、あと一歩や。これ釣れたらマジで俺バス釣り界に新たな歴史を刻めると思うねんな。アメリカのやつとかなんか GoPro とか iPhone に貼り付けてバス釣ってたからな、いかついよな。いや釣れへんかなこれ。来てる、おー惜しい、マジか、食ってきた、やばい、うわー、なんや釣れんのかい。20ぐらいのやつ食ってきた、マジで。あと一歩やな。なんや、今ので擦れた感じもするけどな。あとね、このトリプルフックが木にむちゃくちゃ引っかかるね。これ大問題。ちょっとバスを探したいと思います。おるか知らんけど。パターンがなんか合ってない気がするな。噛み合ってない。いやー、僕のジョイクロフィッシュの動画の再生数上がったんすかね。この動画公開の時にはもう出てるやろ。あの釣ったんが昨日の話やから、どれぐらい再生数が取れてるんでしょうか。めちゃめちゃアンチコメントとかあったら笑うな。まあ、おそらく、やっぱ翔九郎さんは天才ですねっていうコメントで溢れ返ると思ってるんやけど、予想通りいっかな。いやもう今回の木でも十分説がもう最高におもろいやん。やってて楽しいもん。おー、来てる。おー、惜しい。やばい、来てる、マジで来てる、マジで来てる。食ったら神、食え。うわー、惜しい。え、こんな展開ある。さあ、ここで一匹釣ろう。これで、絶対釣りたい。
結局行けるもすれんかった。来てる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 、いいね、来てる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 、惜しい、マジで惜しい、これほんまに出そう、スローマジでここで、これはデイツーやな、2日目行くな、これは釣れへんぞ、思ったより厳しい、お、今出た、ちょっと待ってや、ちょっと待ってや、惜しかった、おいおい、マジか、マジか、油断してた、めっちゃ油断してた、おい、木に、こんな木に食ってくるやつがおらんやから、もうバスリはおもろいわ。来てる、頼む、頼む、あー、なんで食わへんねん。あ、オッケーオッケー。ここら辺だけど、今さ、葉っぱ浮いてるの分かる？あそこの2メーターぐらい奥に投げて。来た？お、来てる、いいサイズ、いいサイズ、いいサイズ。おー、ちょっと待って。これはパンパンやで。トップクラスでいいサイズ、はい、おめでとうこれはね、デイツーやね、このポイント終わったらデイツーやわ、最高、ちょっとなんかいろいろ引っかかったりして、なんかもう IG じゃなくなったけど、釣れた感群やろ、ほ、釣れる気がせんな釣れる気がせんわ、これちょっと改良してデイツー行くしかないな、うわ、もう、うわ来て、トラブル続出や、後半あかんわこれ、マジでもうクソみたいな動きになってきた、さあ2日目行こうか、なんとしても今日はもうパパッと釣って終わる、し、行こう、ちょっとね改良しようと思ったんですけど、まあ、やってないっすな、めんどくさかった、なんとしても釣るぞ、ここチェイスあったからな、なんだかんだでめっちゃ釣れそうやねんな、もうマジで愛知やねんなこれ、うん、パスはおるけど釣れ、相当なテクニックがいると見た、ダメだこりゃ、ほっ、濁ってんの分かる、ボーン出てきてもええやろ、いや、いない、おると思ってたラインに全然おらへん、そうでっか、分かった分かった、ダメだ、クソ、おると思うんやけどな、ここおるし釣れると思うんやけどな、波強いからな、なんかトップが目立たへんのよな、うわ、やばい、全然おらへんぞ、これはもう絶望しか感じないな、なんでやろな、 IGK と何が違うん、これまっすぐ引けてる、距離も出る、チェイスももらえるけど何か違うんやろな、えぐいもんな、これ、あれ俺が悪いの、これラスト1投にしよう、ダメだ、はい、ということでね、もう全くこれ釣れませんでした、やっぱりね、愛知はすごいわ、あのね、僕ジャッカルのね、なぎさとあのワーム系のしか投げたことないけど、やっぱりこういう木とは違うわ、やっぱ何か違った良さがあるし、いざこれをやってみて、ほんまになぎさとかもう愛知系の凄さを身にしみました、もうね、ボイルリグみたいにね、あの舐めてかかってたんですよ、まあ、別に引けさえすればいいんじゃないかって思ってたんですけど、そんなことはない、そんなことはないし、マジであの今日坊主なんで、まあ、坊主はまずいということでね、もうなんとか今から40アップ1本無理やから、まああの自分の満足できるサイズ釣って今日は終わろうと思います、ということで行きましょう、レッツゴー、さあちょっと満足いくサイズ釣らしてほしいねんな、俺は、あ、ちょっといいサイズのギルおる、いいサイズのギル、いいサイズのギル、あれ釣りだよ、あのギル、あのギル、来た、お、ギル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 、よし、いい、いいサイズだ、いいサイズだ、よー、これはいい、これで終わりでいいですかね、そうそう、頑張ってなっていきます、こっからですよ、いいギル飛ばへんのよな、でも、いや、でっか、あのギル、あのギル、来い、それ、それ、それ、来い、来い、来い、ありがとうございます、はい、神やん、
やっぱ。化け物。でっか。でっか。ブン。でっか。A few moments later。ありがとうございます。いただきました。いっぱいいますわ。親玉見てました。はいはいはい、ありがとうございます、ありがとうございます。いい、よいしょ。はい、いいサイズ。一投目で行くの楽しいな。連チャンできるぞ絶対。あ、神った。ここはもう来たわ。ありがとうございます。ホールで行く。ほら、オッケー、オッケー。ほらな、あと3連チャンしてやろう。楽しい。ちょっと賢くなってきたな。食いそうで食わんな。このポイントはちょっと打ちすぎたか、おそらく。あっちもあっちの SNS があるからな、情報が拡散するのが早いわ。ちょっと目星のあるとこ移動しようか。そこで2匹ずつ終わろう。2号いや、あれ2号いや。コバスでもいいか、見に来てくれよな。もうこれはコバスメインチャンネルにもう行こうや。やっぱり俺がテカバスするのはちょっと無理があるんや。前の動画でちょっとデカバスに希望を抱いたけど、やっぱり俺はコバスメインチャンネルやな。だから狙ってでかいものなんか釣れるわけじゃありません。覚悟を決めなあかんから。おー、ブルーギルでも全然いい。何センチでも釣れてくれ。おお、おお、ああ、ああ、惜しい惜しい。こんな悲しいことある。お、来たか、これは。これは食ったやろ。ほっ、来たー。っしゃ、いいサイズ。これが A サイズになってもうた。このサイズで終わってもうたわ。ま、こんな感じですよな。はい、お疲れ様です。まあ今日は愛知系で釣れるなら昨日枝で十分説っていうのをやったんですけどね、全然十分じゃなかった。全く釣れへんかったし、やっぱり渚とか愛知系のワームってすごいし、もう改めて、うん、ジャッカルのやつすごいってなりました。まあ、ジャッカルというかね、やっぱ愛知系のワームはやっぱり普通のやつは違うね。チェイスはあったんですよ。チェイスはあったんですけど、バイトまでが来なかったんでね。で、多分愛知でやったらもうちょっとバイトの可能性も高まるし、まあ、釣れるんじゃないかなと。やっぱりそこは、まあ、ルアーを舐めちゃあかんなって改めて感じました。ということで、まあ、今回はこの辺で終わりたいと思います。もうあの僕のチャンネル、コバスチャンネルなんで忘れないでください。もう前ね、ちょっとあの特大すぎるサイズって言ってもたけど、基本的にはもう僕の楽しむチャンネルなんで、もうそうなってくるともうサイズは25センチしかいなくなってきますね。ということで、もう広い心で見てほしい僕のチャンネルを。ということでね、今日はこの辺で終わると思います。また会いましょう。バイバイ。